まて、アニモと言います。神奈川県から参りました。先ほどの関西の鳥子さんのですね、熱狂的な会場の雰囲気を思いっきり今下げたり心配じゃない。あれほど賑やかにみんなが盛り上がって、次は何だろうと思うときに、これはごめんなさい。これ豊草薙さんの魂の歌ということですね。で、草薙先生にこれを習ったときにですね、吹くのはいいけども、思いっきりやってくれないと困るんだよ、この曲はって言われたんですけど、自分なりにやったつもりで言います。魂の叫びを伝えるように振りくれって言われました。もう大体これで私の仕事終わりなので、あと5曲がこちらで任せてくれ次なんだっけ、ラビリンス、これも豊草薙さんのちょっと怪しげなっていうんですかね。そうだ、プログラムと違うって今言いなさいって言われます。はい、違います。2番、3番が入れた。草薙さん、豊草薙さんの好きなメンバーなんですけども、ラビリンス、迷宮っていうですね、迷い込んだ雰囲気が、この弦だけで出せるかどうか、妙は試してみましたね。怪しげな感じですよね。
だけどですね、素敵だなと僕は思ってますけれども、ちょっとトリコさんからね、味が違うグループだぞというこのまま混ぜてしまうなと思ったので、立て続けにですね、豊福さなぎさんの歌曲をまた行かせていただきます。今度はですね、風浪という風の狼、風がですね、舞うような感じで表現してねと言われております。できるでしょうかね。なんとか無事に3曲終わりまして、残るは3曲ですね。頭の中で今、あそこは間違えた、ここは間違えた、回想してるんですが、これはもう置いといて、あと3曲やっちゃおうかな。で、次はですね、今度は、そうなんだけど、実はこの、日野からやりますね。パペル・デ・プラダっていうのをご存知の方はご存知で、知らない人は知らないと思うんですね。で要はあちらで銀の手紙。銀の手紙って何じゃいなんていうと、要は思いを込めてですね、ここ一番の勝負の時に銀の手紙で、自分の思いを書けば、叶うという歌なんで
ですね。本当かどうかわかりませんけど、でこの歌は実は男性のがね、女性を思う歌なんですよ。でも今日はですね、逆に女性が男性を思うしてもらいたいですね。今日は私は横でこう見て、花まる恋をもう始まっちゃいました。こういうバージョンよくあるんですね。ありがとうございました。着々と進んで、どうでしたね、2人の可愛らしい声ね、うっかりして、散歩に落としそうになりましたね。ではでは、今度はバージョンを変えて、いつもはですね、弦をやってくれてる2人なんですけども、ちょっとたまには、ギターを見ているかどうか見てるなっていう感じで、2人がケーナに回るぞという聞いてるので、ありがとうございます。たまには変えていただけるチャンスがあったのでありがとうございました。
今度はマナーする。頑張ってください。もうちょいです。書き換えるとね、こういつもバタバタ感じですけど、本当に申し訳ないですね。実は今度、マナースルデイ、ペルーのですね、昔の戦士ですね、それも女性が頑張ったところは国が栄える、ね、っていう歌なんでしょうかね、違ったけど。今日は、人のことをずっとさっきから言ってました。話半分に聞いておいてください。いや、全部聞かない方がいいですね。で、2人がですね、女性戦士になりきって剣を吹くという、ね、新しいチャレンジですかね。本性を隠してたのを出して、勇ましく演奏します。おお、ありがたいね。やってもらいましょうか。じゃあ、お話はその辺にして。「
ずっとこういう曲ばっかやってるのかなと思っていけないので、最後はモレナーダって知ってますかね、甲子園の曲ですね。で、友人関係にもありますトリコさんです書いていただいている、という3人で、本当は4人いるグループなんですけど、1人の時は我々ってこれなんですけどね、タカさんが来れないんで、さらにしょぼくなっちゃったので、もう、トリコさんですね、元気の塊、トリコさんにもう固めてもらおうかと思いまして、できれば僕らの前に立ってください。なんか、あれ、さっきの新潟の方どこにいるの？マリさん？ご飯食べてます。
品どうですか？番です。ございます。